韓国から来ている R9 さんたちと佐賀県の遊び道楽さんに行くことになったので、バッテリーの充電確認とタイヤ確認して準備 OK。LP 楽ちんですね。今試行錯誤中の M サイズの LP86。走る楽しさがないと、作る意味がないのでですね、いろいろ試行錯誤してるんですけど、ちょっとまだノーマルみたいなほどはビビッときてないので、ちょっと今苦戦している感じです。標準の方もですね、なんだかんだ言って何年かかかってやっと、出した感じなので、それが、タイヤの取り付け位置がですね、トレッド、ホイールベース短くなるので、いろんなバランスも変わってくるので、すごい楽しさを求めるってなると難しいんですよね。ということで、遊び道楽さんの方に到着しました。本当夜中まで空いてるので、昼一緒にできないっていう方とかでもですね、夜時間合わせて走れたりする環境があるってすごいありがたいですよね。さあ、ということで、データ取りさせてもらいました。
R9 のはい LP です。はい LP ですね。ダンパーがついてますね。ナンパがついてます。スプリングは何もついてないの？ダンパーだけ？ナンパだけですね。ナンここはスポンジは外して入ってる。パこれは、ちょっとだけ入ってるから、これカーボンはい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 。0.5ミリ0.5ミリでこれをなるほどなるほど。ボディカーボネートだけ十分けどだけどカーボンでしてるわけね。なるほど。どうですか？ LP どうですか？楽しかったです。楽しかったですか？この LP 日本語がこのぴったり十分ちょうどちょうどですね。よかったです。という感じでですね、初めての P タイルサーキットでの LP86 R9 さん楽しまれてましたね。本当 LP86 で、いろんなサーキット行って走ってもらいたいなと思うんですけれども、初めてサーキット走るっていう方も結構買っていただいてるみたいなので、一応サーキットの、走る前の点検をしっかりしましょうっていう紙を入れるようにしました。みんなでマナーを守ってですね、みんなでサーキット楽しんでいきましょう。